ご覧いただきありがとうございます。今回は奈良市大安寺にありますカーサベルデワンという 2LDK の物件をご紹介させていただきます。まずこちら1つ目の洋室となっているんですけれども、じゃあ洋室自体もかなり広々としておりまして、なんとこちらかなり大容量の収納がついてます。中に棚が2段ありまして、結構高さもございますので、お布団とか大きいお荷物とかもね、たっぷり入れていただける収納となっております。東向きの、ね、窓もついてますので、すごく部屋自体明るいですね。こちら洋室を出ていただきますと、なんとこちら、ね、廊下部分にも収納があって、さっきの、ね、洋室と同じぐらいの収納がありますので、掃除機とか、ね、日用品置いていただくのにすごく便利な収納となっております。でこちら奥が、洗面スペースとなっております。こちらは、シャンプードレッサー付き、こんな感じですごく使いやすいシャンプードレッサーが付いてまして、で奥がですね、おトイレとなっております。こんな感じでトイレ自体も広々としてますね。でこちら間がにですね、室内洗濯機置き場がございます。結構脱衣所スペースがありますので、すごくねゆったりと使っていただけますね。でこちら奥がですね、浴室となっているんですけれども、なんとこちら追い焚き付きの、浴室浴槽となっておりますので、もうゆったりとね一日終わりをね、こちらで過ごしていただくことができる浴槽となっております。で洗面スペースを出ていただきまして、こちらがですね玄関スペースとなっているんですけども、かなりの大容量の、シューズボックスついてます。こんな感じで開けてみると全部ねこう棚がついてますので、こう分けてね靴を入れていただくことができますね。はい、それではリビングに参ります。でこちらのスペースがダイニングキッチンというスペースになっているんですけども、こちらね、オープンキッチンとなっております。結構大きめなシンクもついておりまして、こちら下とね、上にもかなり収納がございます。でなんとこちら下にも、収納がついてまして、こんな感じでいっぱいの下にも入れていただけるようになっております。こちらもねこっちに窓がありますので、かなりね部屋座りもいいですね。で奥にもう一つの、洋室がありまして、こちらは、ね、バルコニーに出ていただけるんですけども、こんな感じでバルコニーにかなり奥行きがあって広々としております。でこちらの物件はもうね角部屋になってますので、音のね壁が重なっている部分が少なくなってますのでいいですね。でこちら床自体ももう全部張り替え終わってまして、すごく綺麗になっておりますし、こういうところにね段がなくてフラットになってますので、小さいお子さんいらっしゃるご家族とかでも安心して住んでいただける物件となっております。で近くのね小学校もあれすぐ5分程度ね行ける場所にありますので、2LDK とかでお探しのご家族に、おすすめの物件となっております。以上でご紹介をさせていただきました。またね。